河野氏が防衛大臣の時にイージス・アショア計画を白紙撤回してから数年が経ち、イージスシステム搭載イージス艦の計画がついに動き出す。このイージスシステム搭載艦に2024年度予算案で3731億円を計上した流れを詳しく見ていきましょう。それに伴い早期導入が叶ったとも言えるトマホークが今年から装備されていきますし、人認識能力向上型も1年前倒しで量産されます。ある意味では白紙撤回からの危機感なんです。まずは2023年12月19日、防衛省が2024年当初防衛予算案において、財務省の鈴木俊一財務省と木原稔防衛省が会談し、イージスシステム搭載艦の一隻あたりの建造費として3371億円を計上することが決定したことを公表した。このイージスシステム艦の導入の経緯として、1998年に実施された北朝鮮のミサイル発射実験において、デポドンが日本列島上空を通過して飛翔した事件を発端にし、日本の領空が危険にさらされると判断した防衛省が、自衛隊におけるミサイル防衛能力の整備を本格化し、海上自衛隊が保有しているイージスシステム搭載護衛艦 DDG と航空自衛隊が配備しているパトリオットミサイルによって対処する体制を整備した。しかし、この体制は当時の現有装備の最大活用という対応に過ぎず、特にイージスシステム搭載護衛艦がミサイル防衛、通称 BMD のためのパトロールという目的だけのために拘束されてしまうことになり、中国海軍の進出が激しい南西諸島方面への展開や必要な練り度を維持するために必要な訓練時間が確保できなくなることが懸念されていた。このことから、北朝鮮の弾道ミサイルに対する BMD 任務専従とさせるため、イージス艦におけるイージスシステムを丸ごと陸に上げて運用する方向で話が進み、それらの地上配備部隊整備が決まり、2017年12月19日の国家安全保障会議及び閣議において、そのために必要な装備としてイージス・アショアの導入が決定された。防衛省は秋田県と山口県への配備計画を進めようとしていた2機のイージス・アショアが、弾道ミサイルを迎撃するための高高度地対空ミサイルのブースターが配置する基地の敷地外に落下する可能性があることに関して、配備反対の声を上げる地元への説明が不備だったことなどの問題が発生したことで、決定から3年後の2020年6月15日に、当時の河野太郎防衛省が、導入計画の中止を発表した。しかし、すでに、アメリカのロッキード・マーティン製のレーダー、スパイ7と、イージスシステム2機を発注する契約が済んでいたことから、これらをキャンセルせずに生かす案として、地上の制約を受けない洋上の艦艇、あるいは建築物などへ搭載して転用することを決めた。洋上への転用方法について議論される中、護衛艦を新造して搭載する案のほか、民間の船舶をチャーターして搭載する案や、洋上に海上油田のような大規模な建造物を構築して、そこに配備するオイルリグ型の3つの洋上案が検討されたが、敵の攻撃に対する防衛力や脆弱性などが重視された結果、護衛艦を新しく建造してイージスシステムを搭載する案が有力となった。日本政府は2020年12月18日、新たなミサイル防衛システムの整備等及びスタンドオフ防衛能力の強化に関する閣議において、スパイ7とイージス武器システム、ベースライン J7B を搭載するイージスシステム搭載艦を新たに2隻建造して、それらを海上自衛隊が運用することを決定した。このベースライン J7B は、海自の最新イージス艦、マヤ型護衛艦で運用されているベースライン J7 の改良型であり、このシステムに、米海軍のアーレイ・バーク級ミサイル駆逐艦に搭載されるベースライン QC2 と同様に、すべての SM ミサイルが発射可能となる弾道ミサイル防衛システム、BMD5.1 が統合されており、さらにオープンアーキテクチャ化することによって、これから、米海軍のイージス艦に搭載される予定のベースライン10に採用される数々の新機能を利用することができるらしい。イージスシステム搭載艦の設計においては、
敵国の弾道ミサイルや地上発射型あるいは航空機発射型の巡航ミサイルなどの脅威に対して臨機応変かつ持続的に対応しなければならない。そのためには24時間警戒態勢ができるように稼働率を向上させること、冬季の日本海の荒天時などでも影響を受けにくい対応性があること、長期間洋上に常駐する任務に耐えるだけの乗組員の居住環境などの改善などのほか、極超音速滑空体 HGV を撃墜するための新型迎撃ミサイルの運用などを目指す。また将来的に開発されると予測される装備品の運用をわずかな改修で可能にするような拡張性など、多種多様な要素に対して総合的に考慮された上で、既存のイージス艦と同等以上の防空能力と機動力を保持できる艦艇であることと謳われている。イージスシステム搭載艦の主兵装には、艦対空スタンダードミサイル SM-3 や弾道ミサイルや極超音速滑空兵器にも対応できる SM-6 のほか、日本が侵略を受ける可能性が高まった際に敵基地を叩くための反撃能力として、射程延伸改修の後に導入が予定されている艦艇発射タイプの人認識地対艦誘導弾能力向上型も搭載される計画である。これらの各種ミサイルを発射するためにイージスシステム搭載艦に備え付けられる垂直発射装置 VLS は200セル以上とされており、これは米海軍のタイコンデロガ級ミサイル巡洋艦の122セルや中国海軍の南アキラ級駆逐艦の112セルを凌駕し、水上戦闘艦としては世界最多となる。2023年8月に1隻3797億円の概算要求が認められた形となってはいるものの、財務省側ではイージスシステム搭載艦の建造にあたり、物価高や円安の影響で上がっている防衛費を抑えるために実効的なプロジェクト管理体制を構築し、さらに将来的に調達するイージスシステム艦の搭載レーダーの選定についても白紙に戻すことも含めて改めて検討するよう求められた。イージスシステム搭載艦に設置するレーダーなどの装備にはスパイ7イージス武器システムとベースライン J7B 及び米海軍が開発した共同光線能力 CEC が搭載される予定だが、その搭載レーダーの白紙化の検討も求められている。マヤ型護衛艦に設置されているレーダーはスパイ1リであり、米海軍のイージス駆逐艦アーレイ・バーク級ミサイル駆逐艦の最新型であるフライト3のレーダーには、アメリカのレイセオン社製スパイ6が導入されていることから、イージスシステム搭載艦にスパイ 7V1 を搭載することが専門家たちから指摘されていた。しかし、防衛省では、イージスシステム搭載艦にスパイ 7V1 を採用する理由として、性能面においてスパイ7とスパイ6との間に大差がないことや、未試験や維持、運用に必要となる経費を含めた経費総額で比べると、スパイ7の方がスパイ6よりも安価となること、現時点で SPY6 へ変更した場合には、調達スケジュールにおいて、さらに数年の遅延が発生することなどを挙げて、SPY7 の導入予定に変更がないことを強調している。これらの防衛省の主張は、すべてが後付けであって、陸上のイージスアショア用としてスパイ 7V1、2機の購入をロッキード・マーティン社と交わした契約を破棄することで、それまでに取られた経費の700から800億円が回収できなくなるからではないかと指摘する声が上がっているが、防衛省としては、スパイ 7V1 を選択するより、他には道がなかったのかもしれない。財務省側から出た搭載レーダーの白紙化という発言は、強気の防衛省の姿勢に対して釘を刺しているものとされ、既存のスパイ1で、イアスパイ6などと競合させて導入価格を抑えさせようとの目論みがあるのではないでしょうか。